の段階には12時38分の列車は先頭1号車自由席車浜にのみなのの動物館から1号車、2号車、4号車、5号車にこの列車には車内販売の営業はございませんのでご注意ください。お乗り物の自動販売機は3号車にございます。特急南4号車上がりです。この列車の乗務員停止今から車掌をかかります。途中滝までご案内します。次は新宮に停まります。次は新宮です。